冬物だとどういうもの一回冷凍してみました。こういうものに印をつけるときにはこんにちは、福工房の小村です。今回はチャコの種類と使い方について説明しようと思います。チャコといってもいろいろな種類がありまして、一般的にこのチャコペンシルとかこの三角チャコ、これちょっと欠けちゃったんですけど、こう三角形のチャコが一般的で、こういう三角チャコの他にもパウダータイプのこういうチャコナーっていうここから粉が出てきてこうチャコの線が描けるっていう、これもいろんなところから出ていて、こういう色も水色とかピンクとか黄色とか白とかいろんな色が揃ってます。チャコペンシルもだいたいピンク、青、白とか、黄色もあるのかな、何種類かあって、あとこれはチャコエースっていう、これは時間が経つと消えるタイプ、これは水をつけると消えるタイプ、こういうものもあります。あとチャコペンシル、シャーペンシルタイプのこういう芯、こう 0.9 の太さの芯なんですけど、これをシャーペンの中に、シャーペンシルの中にこう入れて使う、こういう細い線のかけるチャコペンシルもあります。で、あと私最近よく使っているのがこのフリクションペン。フリクションペンもこれはボールペンタイプ、あとフェルトペンタイプ、これはインクなんですがボールペンタイプではないですが、細くてちょっと薄めに描ける、こういうタイプのものもあります。でこれはフリクションペンではないですが、クローバーさんから出ている黒色とか紺とか濃い色の生地の時に使う白色のアイロンで消えるチャコペンになります。主に私はこの種類のものでだいたい印付けをしてるんですけども、たまにあまり線を描くと跡が残っちゃうっていう時にはこういう、ヘラみたいなものを使うこともあります。で、今回はこういう白色のものに使う向くチャコペンシル、あとこれからの季節冬物だとどういうものを使ったらいいかっていうのを説明していこうと思います。今、もし私がこの白いものを縫う時に使うとしたら、だいたいものによるんですが一度必ず試してからするんですけども、このフリクションを使うことは多いです。あとあまり赤だと目立ちすぎるので、こういう薄くつく水色のフリクションを使うこともありますし、あと色が残る心配があるなっていう時にはこの水で消えるチャコエース、これは薄い色なんですけどこれを使う、だいたい薄物の春夏物、綿麻のものを使う時にはこの3つを使うようにしてます。例えばこのチャコナー、こういうものだとなかなか取れなくて、ちゃんと洗わないと取れないっていう風になりますし、これも同じですね。取れない、すぐには取れないっていうことがあって、この3つを使っています。でこの3つどういうふうに使うかというと、例えば裾の三つ折りをする時とか、あとポケット位置、あとボタンホールをする時に印をつけたりする時に使うんですけど、こういうふうに書いて、これは薄くつくんですけど、ちょっと見えにくい、薄いので見えにくいかもしれないですけど、こういうふうに書いて
あとこう三つ折りしたり用事が終わった後にこうアイロンで消すと、アイロンかけるとこういうふうに消えてきます。ただ、結構皆さん心配されるのが、だんだん時間が経ったら出てくるんじゃないかとか心配されると思うので、このフリクションについて調べたら、だいたいマイナス10度ぐらいになると復元してくるっていうことで、寒い地域なんかだと、着ていたらだんだんチャコの跡がどんどん、マイナス10になるような時はなかなかないですが、例えばですけどマイナス10度ぐらいのところに行くとチャコの跡が出てきちゃうっていうことになってしまうので、一回冷凍してみました。最初に準備して、こういうこの線を描いてたんですが、これこのペンでこう線を描いて、半分を冷凍してきました。30分ほど冷凍庫に入れて、一回これを描いた後にアイロンでこう消して、ないなっていうところで、その後にこれ冷凍庫で30分経って復元したところなんですけども、冷凍庫で30分経つとこういうふうに色が残ってきました。出てきました。こういうふうになると困るなっていうことで、これ一回洗ってみました。今これ洗ってきたものなんですが、もう全然線が残ってないです。ちなみに使った洗剤はエマールというおしゃれ着洗いの洗剤を使ってゴシゴシと洗ったんですけど、洗うともうインクも取れてしまいますので、もしこういうふうに出てきたとしても洗えば落ちるっていう安心感があるので、洋服にこういうふうに使ってもらっても大丈夫です。次にこの黒っぽいものを薄地を縫う時っていうのは、このアイロンで消えるチャコペンっていうのをよく使うんですけど、これもちょっと描いてみますね。これもこう線をちょっと2本ぐらい引いてみます。線を引くと割とよく見える線が描けます。これもアイロンをかけると消えました。濃い色のものの時には、こういう、アイロンで消えるチャコペンっていうのを、使用することがあります。黒い色のものの時にこういうアイロンで消えないもので印をつけると、これはチャコナーなんですが、とかチャコペンシルなどで印をつけるとちょっと消えにくいですね。でよく消したい時にちょっと柔らかい歯ブラシで消したりするんですが、生地を傷めない程度に、どちらかというとこのチャコナーの方が粉状で出てくるので取れやすいですね。1番におすすめはこのアイロンチャコペン、2番目この粉状のチャコナーというのがおすすめです。で次にこういうウール素材のもの、こういうものに印をつけるときにはどういうものがいいかというと、この場合ですとなかなか、例えばこの紺色のものだとどの
チャコペンでこう印をつけても結構よく見えるんですけど、こういう、いろんな色が入っているものとかだとどの色をつけてもちょっとよくわからない、かろうじてちょっとこれかこれはよくわかるかなという感じなんですが、こういう時にどれを使ったらいいかっていう、あとその後に取りやすいか取りにくいかっていうこともあるので、その辺も説明しようと思います。今さっき書いたこのチャコペンシル、これは三角チャコ、これは粉チャコなんですが、こういう紺色のものでしたらどれを使ってもよく目立つので、縫う時に間違いにくくて縫いやすいってことにはなるんですけども、次ちょっと取れにくいかどうか、だいたいトントントンってすると大まかのところは取れますね。ででもちょっと残っちゃう、そういう時にはこれもこう柔らかいこう毛の歯ブラシでこういうふうにトントントンってすると取れるんですけど、布とチャコの相性もあるので、3つとも結構いい具合に取れましたね。よく目立つ取りやすい布とチャコの相性もあったりするので、取りやすい色を一回試してから使うと良いですね。でこういうものも一つだけ持ってたとしたら、一色だけ持ってたとしたら、ちょっとこの白はこの中にちょっと白が入ってたりすると、目立たなかったり、よく目立ってこう消えやすい、あんまり消えやすいものだともう縫う時にもう消えてるっていうこともあるので、良いバランスのところで最後こういうものでトントントンと叩きながら、ただあんまりしつこくすると毛羽立ってきて毛玉ができたりしやすいので、その辺は気をつけて、そこまではならないようにこうやって取ると良いです。3色ぐらいあるといろんな生地の色に合うチャコが見つけられると思います。今回いろいろなチャコっていうことでフリクション含めていろいろ紹介したんですけども、皆さんもチャコによって縫うのがとても簡単になったり、とても洋裁では助けられる存在なので、見極めて使ってもらったらもっと楽しい洋裁ができると思います。是非吟味して使ってみてください。